皆さんこんにちは、バイスプレイヤーの沙織です。今回リンクっていう新しい能力がバイスシュバーツで出たんですね。グリザイアの果実で。テキストを読んだんですけどね、わかんないんですよ。なんで今回リンクの専門家呼びました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回もリンクってな何そもそも私なんかテキストが全然わかんないんだけど、意味が。そうですね、公式の総合ルールとか見てます、ね、詳しく書いてなくて、なのでちょっと私なりに理解した内容をお伝えできればなと。でそもそもこうリンクとはっていうところから始まるんですけど、はいはい、まあ簡単に言うと、例えば、うん、まあ、リンクを持ってるクライマックスが、まあ、複数種類今回新しく出たんですけど、はい、まあ、そのリンクを持ってるクライマックスは、カードの効果によって、今回だったら、クライマックスの自分の名前を、共有できるようなイメージになります。なるほど。今回で言うとこの袋とか宝とか、はい、この電源とか扉とか、はい、このなんか 6、7 種類くらいが同じ名前を持つように扱っていて、はい、そうですね、カードの効果によって同じ名前ですねを持つようになる、はいはい、ただ普段というか普段使いする分には、あまり使わない、特定のカードでしか、リンクの、ああ、そのリンクっていうやつが貼ってあると、はい、こういう風になる。あ、そうです、同じモンとして扱っていいってことね。そうです、そうです、そういう風になります。具体的には何、クライマックスコンボが同じ別のも使えるみたいなことっていうことが、まあ簡単に言うとそうですね、全然違うキャラが持ってるクライマックスコンボが、はい、リンクを持ってるクライマックスを使うと、うん、まあ別々に能力を発動できたり。じゃあこの3レベルの楽園を目指す少女みちるちゃんは本来こう扉じゃなくちゃいけないけど、はい、そうです、このメイド教習とかでも、はい、そうです、シナジーコンボ使えるってこと。その通り。その書き方がをテキストに起こすとこうなるってことね。その結論としてはそうだけどっていうこと。まあそうですね。なるほどね。これが私全然このテキスト読んでも理解できなくてちょっと待ってたなっていうところだった難しいよねこれ結構今回の書き方、まあそうですね、今の説明は例えばこうカードに書こうとしても多分おそらく長くなっちゃったり、はいはい、まあ、よくわからなくなっちゃうんで、今回こういう風に新しい能力にしようっていうことになったんだとは思うんですけど、で今回この一番わかんなかったのがこのゼロレベルの子カズキ、カズキちゃんの2枚がちょっとよくわかんないんだけど、はい、これどういうこと。そうですね、まずじゃあ1枚ずつ説明すると、はい、帰ってきた天才カズキの方ですね、はいはい、まあまあまあ、一番上の思い出に飛ぶ効果はこれよくある効果なんで、まあいいとして、うん、下の記憶の効果ですね、まあ、これも、はい、まあ、長々とテキスト書いてあると思うんですけど、これはですね、うん、簡単に言うと、まあ、先ほど言ったクライマックスがそれぞれの名前を共有できるって言った方がこっちの能力、機械室に異なる名前のクライマックスが、2枚以上あるならですね、あ、2枚以上あるなら、はい、その同じ名前になりますよ、はい、同じ名前になりますよっていうか同じ名前を持っていいですよの人ね。そうです。右 の国防装置としての方は、はい、こっちはですね、こっちがちょっとなかなかややこしくて、クライマックスを噛んだ時ですね、トリガーチェックでプラスアルファで控え室にあるクライマックスのアイコンの効果も使えますよ、簡単に言うと。じゃあ例えばこの門噛みました、はい、で効果解決でクライマックス拾ってきます、はい、でこの人のコスト1コスト手札を1枚控え室に置きます、はい、すると控え室からその干渉できる好きなクライマックスをまたデッキトップに漏れてトリガーできるってこと。そうですね、はい、1枚クライマックスを噛むだけで控え室の好きなトリガーアイコンを、まあ、使うことができちゃう。でもあれでしょ、同じのはダメなんだよね。同じ、そうですね、同じ名前のクライマックスを2回噛むことはできないです。メイドの教習を噛んだ時にもう1回メイドの教習は噛めないです、うん、ああ、じゃあメイドの教習と別の電源って言えば、そうです、あのゴリゴリと電源の効果を2回使えちゃいますよ、はいはいはい、盤面に2体。なるほどね、キャラが並んじゃうよ。じゃあまとめとしてっていうか結論としては、その、はい、リンクゴニョゴニョゴニョって書いてある複数のクライマックスが、はい、まあ同じ名前のクライマックスとして扱えます、まあもちろん条件もあるけど、はい、っていうことと、その対応元っていうのかな、キャラクターも、そうですね、はい、その一つのクライマックスで複数のクライマックスコンボが使える可能性ができたっていうのがリンクっていう新しい能力っていうことで、はい、よろしいでしょうか。その通りです。
なるほどね、はい、いやさこれ結論はわかるんだけどこの書き方でこの結論を導けっていうのがね私には難しかったそうですね、雰囲気でわかるんだけどねそのあれはね、はい、結論は、まあ、確かにその効果解決順だったりとか、うん、コストをいつ払えばいいのとかはまあ、なかなかやっていかないと正直わからない部分もあるかなと、うん、そうね、まだ開発中だから今後もしかしたら書き方とか変わる、まあ、効果とか可能性が、はい、その通りだと思います。これでいい点っていうのはその再現できなかったやつが今後再現できるようになるかもしれないっていう作品的な意味でっていうことだよね。ラブライブとかだったらこう9人で歌ってる曲とかをこういちいちなんとかネームなんとかネームっていう書くんじゃなくてリンク何々で済むようになるかもしれないっていうことですね。まあ、そうですね、今まで1枚のクライマックスで再現していたところを、まあうん、キャラの担当とかいろいろあると思うんで、まあ、そういうのが別々のクライマックスで再現できたり、ああなるほどね、はい、その何人集まって何かをするっていうのがリンクっていう一言で済む可能性が今後出てくるって。そうですね、なるほど。もうちょっとね、あの素晴らしいと思うんだけど分かりやすい書き方まあ多分あれかな、メジャーになってこれば分かるのかな、ね、リンクねみたいな感じで。そうですね、今後も同じようにリンクを持ったカードが出てくるなら誰も知って誰しもが聞いただけで分かるような能力になるのかなと。ああ、そのリンク強いねみたいな会話ができるようになるのかな。ああ、なるほどね、今後メジャーになっていくっていうことで、あの溶け込めばいいっていうことになったね。そうですね、じゃあ今回、はい、そのリンクっていうのがそのどういったものかっていうのをリンクの専門家ありがとうございました。ありがとうございました。なんでリンクの専門家って